はい、YouTube チャンネル一斉の教えて子ども食堂1周年記念、ということで、お祝いにですね、松本市新米メディアガーデン、3階にあります松本ブリュワリーさんにこれこれ、来ております。今日はビールで乾杯ということで、はい、この1周年を記念しましてですね、わざわざ静岡から駆けつけてくださいました。ありがとうございます。どうもお呼びつけいただきましてありがとうございます。簡単に自己紹介だけよろしいですか。はい、静岡から参りました鴨と申します。何やられてる方ですか。そうですか。私はですね、子供たちの未来を作ろうっていうことでですね、今地域を元気にしようってことで、いい会社を作りましょうってことですね、経営者様向けにですね、いろんな支援活動をさせていただいております。ありがとうございます。まさにこの1周年記念にはふさわしいゲストなんじゃないですかね。はい、まあ、ちょっともう泡消えかけてるんで早速乾杯でございます。はい、1周年おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。わー、おいしい。おいしいですね。うん、まっ。おいしい。苦い。苦いです。最高です。なんかたびたび松本に来られてるじゃないですか。そうなんです。なんかやっぱお仕事で。そうです、そうです、そうです。あ、そうなんですね。そうです。でも今回は、今回は1周年記念ということで急遽来ました。はい、急遽来ました。それでですね、一成さん、はい、今日はですね、はい、お祝いのプレゼント、私、はい、用意しました。何ですか。用意しました。聞いてない。はい、用意しました。はい、聞いてないぞ。はい、じゃじゃーん。わー、静岡といえばこの時期みかん。みかんっすね。でですね、今みかんがですね、今早生って言ってます。早い時期に取れるみかん、これが非常に美味しくですね。どう違うんですか。それは食べてみてください。説明する。食べてみていただけたらもうすぐ分かると思います。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。いやー、いただきました。ありがとうございます。みかんのようにですね、こう熟していただけるようにですね、今日はみかんを持ってきましたんでね。まだまだ甘酸っぱい1年目だと思いますが、はい、引き続き地域に愛される YouTube チャンネルになっていただけると嬉しいなと思いまして、今日はありがとうございます。駆けつけました。ありがとうございます。まあちょっとおつまみもあるんで、ちょっと軽く、はいはい、食べながら、はいはい、はいはいはい、松本いいですね。松本いいですね。ただすいません、11月でちょっと寒いです。外でビール飲むっていう、寒い寒いですけど面白い。あれなんですよ、子ども食堂をエンターテインメントにということで始めた YouTube チャンネルで、はいはい、まあ、初年度最低ラインの登録者数1000人を超えようということでやってたんですが、すごい、残念ながら半分、ちょうど半分で今止まっております。まあ、時々炎上もしましたし、 TikTok では100万再生いったりとか、いろいろあって、おー、 YouTube でもね、炎上して55万再生で、ひどいコメントにあふれましたが、無事生きております。素晴らしい。はい、やっぱりその食というものを入り口に、子ども食堂であったりとか子育てにもっと興味ない方も持っていただいたりとか、うん、はい、そんな発信を今後も続けていきたいなと思いますし、まあ、今やってることだけにとらわれず、こんな感じでいろいろそのこれからの社会とか未来考える方とね、いろいろお話しして意見交換させていただけたらなと思いまして、まあ、今日は本当にいい機会だなということです。今伊勢さん、あれですね、今子どもたちといえば、今学校でですね、やっぱり登校拒否もそうですけど、先生が登校拒否になるっていう問題があるみたいで、はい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 、そんな時代なんですね、今ね。なんかやっぱモンスターペアレントみたいなものだったりとか、大変ですよね。ある方がおっしゃってたんですけど、先生を教える先生がいないんですよ。ああ、そうですよね。なんか教師ってこうあるべきっていう先入観だけ先に来てしまって、うんうん、いわゆる聖職者だからこうあらねばならないみたいなものをその世の中が求めすぎてて、やっぱり時代時代によって教え方だったりとか人のあり方って変わってくるんで、ルールが変わらないと窮屈になっていくっていうのは今の日本経済もやっぱまさにそうで、なんか本当にこのまんま子供たちにね、タッチしていいのかなっていうのはすごく思ってて、やっぱ我々大人がなんか気づいたりとか、こうやって行動を起こしたりとかすることってすごい大事かなっていうふうに思ってます。本当ですね。
先生に限らず、先生と呼ばれるお医者さんとかも今すごい、ね、そうですよね、あの勉強めちゃくちゃ頑張ってきたけど、うん、人との関わり方がわからないから、うんうんうん、あなたは医者としては優秀だけど人としては最低だって言って、うん、そこで働いてる人たちがみんないなくなるっていうような、でもう病んじゃって、うん、お医者さんなのに精神科通われてる方とかっていうのは、そうなんですね、やっぱりいらっしゃったりとかで、うん、やっぱその何かあった時に相談できる方がいるっていうのは嬉しいですね、うん、そうですね、うん、なのでやっぱりその子ども食堂もそうなんですけども、今まで町内会とか自治体とかいろんなコミュニティがあったんですけども、やっぱり新しいコミュニティ、今の時代に合ったやっぱり安心してこう集まれるコミュニティ作りっていうのを今後展開していかないといけないのかなというふうに思ってますね。今それこそ本当にあの子育てをされていらっしゃる親御さんは本当に大変かと思うんですけど、その何かあった時に相談できる方が、自分の両親と相談できればいいんですけど、なかなか相談できない方が多かったりですとか、今の世の中だとそうすると本当孤独になってしまうじゃないですか。ちょっと抱えてしまって家にどんどん入ってしまって、本当大変な状況になってしまう。相談できる方を身近に探す、作るっていうのが大事なのかもしれませんね。今やっぱりこんな世の中なんで、いろんな人が困られてて、病んでらっしゃって、まあ、当然子供たちだけじゃなくて、まあ、私も親としてね、これが正解だっていうのってあらゆる環境においてないんですよ、そもそも。正しい選択って何なのかとか、うん、こういったものが絶対なんだっていうものはなくて、うん、状況に応じてとか人に応じてっていろんな対応があるんで、うん、なんか もっとこう自由気ままにできるような環境づくりというか、社会的な雰囲気づくりみたいなのを私たち大人がね、率先して作っていかなきゃいけないなっていうのは最近強く感じております。ね、人って環境によってやっぱり育まれるもんで、まあなかなかね、大人になるとその子供たちと触れ合う機会ってないじゃないですか。自分たちの子供ならまだいいんですけど、その外の世界、そうですね、学習の場ってどういう、今どういう子たちがいて、実際報道では聞くけども、うちの子たちが通ってる学校のその現場はどうなってるんだみたいなって全然情報入ってこないので、やっぱ行ったらいいですね。あ、そうですね、見に行くと違いますもん。ただやっぱり分断されてるじゃないですか、今やれ運動会やるなとか、そうですね、やってももう午前中1時間だけとか、ね、じゃあやんなきゃいいじゃんって思うんですけど、思い出作りなんで、まあ、やっぱどうしたら関われるかって考えていかないといけないかもしれないですね。考えないともう関われないんで、どうしたら関われるかな、どうしたらつながれるかなっていう、こうなんかよくよく考えると、我々その一般市民が教育の場に入っていくのってめちゃくちゃ難しくないですか。まず第一歩、どうなんかアプローチとかもそうですし、要は信頼関係がないと、保護者ならまだしも全く関係ない、私はその子育てに興味があるんです、ぜひ学校でって言っても全然、あ、そうですか、あれじゃないですか。静岡県は NPO さんとか一般社団法人さんで、はい、あの企業の経営者さんが教育の現場に入って行ってくださって、はい、キャリア教育の一環として、はい、あの授業を一コマですね45分やっていただいたりとか、そんなことを今長野県でもあると思いますけどね。あるんですか、あ、ちょっとだけそういう活動がね、少しずつ増えてきてるんで、うん、ちょっと松本でやりましょうよ、やりましょう。長野も岡谷市とか中信越ではやってらっしゃると思いますけどね。あんまりそう、授業まではやってないのかな。いや、でも聞かないんですよ。あ、そうですか、静岡では、うん、多分やるんだったらね、新聞取材とか入れてこんなことやってますよって発信すればいいけど、おそらくクラス単位での学級日誌とかだけでとどまると思うんで、最近盛んになってきました。本当ですか、すごくいいですね。いや、私もちょっと登壇したいですね、めちゃくちゃいいですよ、やりましょう。ぜひぜひ松本市内の小学校中学校さん、45分いただければいつでも無料で食育やりますのでよろしくお願いします。教育といえばやっぱりもちろん学校もちろんそうなんですけど、私仕事柄、はい、10年ぐらい、うん、地域の中小企業の社長さん、経営者様、リーダーの方向けに、はい、経営理念、事業の目的とかをですね、映像化する仕事をずっとやってきたんですね。ずっとそればっかり、あの意外とお話を
そこ系理念ですとか事業の目的をですねお聞きしていくと、意外と持ってらっしゃるところもあれば、そんなものはないよっていう、もの作ってなんとかなるよっていう方もいらっしゃるんですね。でお話をよくよく聞いてったところ、どうやって経営理念作られたんですかとか、事業の目的何ですかみたいなことを聞いてたらですね、そんなものはあれだよあるからそれなんだよ、いろいろあるんですよ、いろいろあるんですよ、2代目の方、3代目の方、ね、はいはいはい、創業100年の方、うん、それだよ、その理念だから、理念だよ、いろいろあるんですよ、なんでそういう理念にされてるんですかとか、なんでそういう目的にされてらっしゃるんですかとか、なんかうるさいとこ聞くんですよ、僕は、そうですね、皆さん、丁寧に教えてくださるんですね。いろいろ聞いていくとですね、発見があってですね、はい、そもそもですよ、あの地域で働かれてるね皆さん、経営者さんはですね、あの経営についてあの基本というか学ばれたことはほとんど皆さんないっていうことに僕気づいちゃったんですよ。確かに、あの経営者やらなきゃいけなくなっちゃったんですよ。はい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 、わかりますめっちゃわかりますいやわかるなっちゃったとか、はい、しょうがなく、はい、やりたくないんだけど、はい、しょうがないんですよ、はい、とか、はい、あとはこういう仕事をしたいから独立しちゃったとかね。だからその経営がしたいわけじゃなくて、うん、そのなんかやりたい目的があるから、うん、経営するしかなくなっちゃったみたいな。あ、なるほど。でそれをやっぱね、活動していくがため、うん、ずっとこう仕事として進めていったら従業員さんが増え、うん、どうしても経営をしないといけなくなってきたみたいな。でそれ苦労されながら、うんうんうん、数字を見ながら、うんうんうん、お金の、ね、うんうん、管理もされながらやっていくと、いろいろ皆さんご苦労されてきてるんだなっていうのが分かったんですよ。はいはいはい、そうか、皆さん経営について学ぶことができる場所はないんだと。いわゆる学校的なね、学校的、そう、うん、学校がないで、手法は学ばれてるんですよ、うん、いっぱいセミナーとか、はい、銀行さんもね、よくセミナーやってますよね。そうそうそう、こういうセミナーやったらどうですよ、こういうお客さんを安く、こういうセミナーやったらいいじゃないですかってあるんですけど、うん、そもそもの話で、経営とは何なんだっていう、うん、そもそも、はい、学ぶ場所がないし、機会もないし、うん、そんな暇もないよというような声も多かったんで、うん、そうだと思って、お前やれって言われたんです。経営を学べる場を作ってくれと。いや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 、僕はここなんで、とんでもない。そんなねことなんてできませんと。どっかでそういうの得意な方いるじゃないか、探してきて環境を作ってくれた、あ、それならできますと、うん、っていうので、ちょうど1年前に皆さんコロナで困って、うん、日中もさっちも行かない時にですよ、うんうん、あ、それならなんとかお役に立てるかもな、なんて思ってスタートしちゃった、うん、そしたら、まあ、50人ぐらい集まってくださって、へ、今一緒に経営って何なのかなっていう勉強を、スペシャルなゲストをね、はいはい、お願いしてやっているんですけど、はい、でですね、そんなことが1年前に始まって、うん、で、ある方は創業もうね100年以上の老舗さん、うん、悩みがあって、うん、ね、事業承継したいんですけど、うん、ものお作りなんですけど、ね、うん、ものは継承ね、していけるんですけど、その考えとか志とか会社としてだから、そこの部分が何を大事にお父さん先代は、うん、やってきたのかなっていうのが、もう親子だと話せん、そんなことはみたいな。確かに確かに。だけどこういう機会だから、じっくり何を大事に仕事をやってきたのかみたいなことをやりたいって、で勉強してもらいながら、お父さんとその大事にしてきたキーワードとかね、言葉とか心構えみたいなのをこの拾ってね、話しながら。で今日ちょっと打ち合わせやってきたんですよ、はい、そしたら1年半ぐらい経って、うん、今日できた理念が、はい、どんな理念にしたんですかって聞いたら、はい、みんなで幸せになるっていう、
そんなようなところをまず作ってみたんです。はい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 、はい、理念にしたんです、うんうん、だから何かを作ろうとかお客さんを増やそう手法なんだなっていうのを言ってまして、うんうんうん、手法だからものづくりですよ、はいはい、みんなで幸せになるっていうのが目的、うんはい、会社の、うん、っていうふうになんかしたんですね。ああいいっすね。そしたらそれを物差しにして、うんうんうん、そのために何をしようかなみたいな、うんうん、お客さんにはどういう活動をして喜んでもらおうかななんていうようなことを今日言ってましたけど、コロナなんですけどお客さんがブリューン、すごいですね。やっぱ何のためにっていうのが根底にあると、うん、こう自動的にやっぱりあれですよね、うん、だってお客さんだって喜ばせる目的ですから、まあ、そうですよねそれ増えますよ。やっぱあのビジネスモデルってめちゃくちゃ大事じゃないですか、うん、あのどこで何やるかってめちゃくちゃ大事で、うん、今この日本で水売っても爆発的に売れないけれども、うん、じゃあそのインフラ整ってない地域でペットボトルの水を1個10円で売ったとしたら多分バカ売れなわけですよ、うん、やっぱなんか時代とか環境とか、人によってそのビジネスモデルって変わってきてて、でもやっぱりその根底にあるものがしっかり誰のために何のためにとか、うんうん、何をしたいのかっていうのね、うん、私は思うに仕事と呼ばれるものはこのように1種類しかなくて、自分が行う作業を通じてそのサービスを受け取る人が幸せになってもらうことが仕事なんですよね。そうですよね。そうですよね。なんか多くの料理人の方とか、うん、あの美容師の方とか、仕事何されてるんですかっていうと、私は料理人だから料理作るのが仕事に決まってるじゃんとか、うんうん、私は美容師だから綺麗に髪切るのが仕事に決まってるじゃんって言うけど、それは全部作業だと思うんですよ私、うんうん、やっぱその先になんかあるんでしょうね。うん、そうそうそう。その先にプロだから上手にできて当たり前なんですけど、それ提供した上で笑顔にするのが仕事じゃないですか、うんうんうん、そうですね。みんなほとんどの大人が忘れちゃってて、忘れちゃってますね、うん、きっとそれ子供たちに聞いたら、なんでそういうのやるじゃない、いやそれはこうなりたいんだよっつって、なんでそれやったんだ、だって喜んでくれるじゃんみたいなことをきっと言ってくれると思うんですよね。そうですね、そうですね。いつの間にか忘れちゃってるんですよね。忘れちゃいますね、忘れちゃう。子供の方がピュアでしょうね。そうですね。喜ばすの、うん、だってあの子なんかかわいそうじゃんって、うんうんうん、だから多分そのちゃんとこうマインドセットじゃないですけど、あの自分が向かう方向性がしっかりしてれば、うん、子供に伝えた時もおそらく伝わると思うんですよね。そうそう、大丈夫ですね、うん、なので先ほどおっしゃられたように、うん、学校に行って会社の代表の方が、うん、私はこんな仕事してるんだよって、でもなぜそれをするのかっていうとっていうところに説明が加わると、子供たちはもっとなんか大人に対してこう希望とか未来が抱けると思うんですよね。そうなりますね。ほとんど私もついやっちゃうんですけど、帰るとああ疲れたってなるんですよ。でこればっかやってると子供たちって大人になると疲れるんだとか、仕事って嫌なもんなんだっていう植え付けがずっと行われてくるんで、なんかこれって本当良くないなってすごい日頃から思ってて、なんかそこら辺もちょっと変えたいですね。いや今日も楽しかったなですよ、ね、あー楽しかった、あー疲れたですよ、もう一回行こうかなとかね、うん、楽しすぎたからもう一回会社行ってくるんだみたいな、今日も仕事あるな嬉しいなですよ。本当そうですよね。それでやりすぎると子供にパパどうせ仕事楽しいんでしょみたいな、いいでしょみたいな、逆に、うん、学校行きたくねえな仕事いいなみたいないいでしょ仕事楽しいよって言うと、学校やだななんて言うんですよね、うん、逆にそう早く大人になりたいなっていう思いさせてあげたいのと、今世の中ってどうしてもその高校行って大学行かなきゃいい企業に行っていい人生が歩めないっていうスキームじゃないなくなってるじゃないですか。そうですね、そうですね。だからもうちょっとなんか本当に自分がやりたいことを見つけたんだったら、もう学校なんて行かなくてもいいよっていうぐらいの勢いで、手段ですからね、うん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 、何したいのが、うん、なんかまだね、子供のうちって選択肢も知らないね、分かんないんでね、いろんな仕事もありますし、そういうのたくさん見てもらって、自分の何かワクワクするなんか人生設計ができると、ね、とりあえずなんかこれやってみたいななんて見つかると、その子はもう成功ですよね、一歩ね。そういうなんか見つけてもらえるといいななんて思うんですけどね。まあ、結局その自分が何やるかって決めた時に逆算していって、じゃあ目の前のこれをやらなきゃいけないんだ、うん、この社会やらなきゃいけないんだって、結局そうなっちゃうんで、なるなるなる、うん、なりますね、うん、なんかそんなそこ見つけれるといいですね。それそういう機会があると勉強もね、そうなんですよ、目的がそのために手段になるんで、うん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 、ちょっと身に入りますね。そうですね。
こういう話してくれる大人が我々子供の頃にいてほしかったなって思うんですよ。今一生懸命増やしてます私。今一生懸命増やし松本でも増やしますもん。増やします。もう頑張ります。一生懸命そういうキラキラしたね大人をですね増やそうって言って、だけどよくよく考えたらその会社選んでるの本人ですからね。まあそうですね、働きたくて入ってらっしゃるんでね。確かに。でも多分そこに目的だったりとか、うん、なんていうんですかね、目的はお金になっちゃうとちょっと大変ですね。生活のためと生きるためにはそうしなきゃいけないってなっちゃってるのがちょっと寂しいですね。そうすると、それも大事なとこですけどね、うん、そうですね。それプラス自分がやりたいことがやっぱ乗ってないとそこに熱乗ってこないですもんね、うんうんうん、なんか大人になるとやっぱり仲間作りって非常に難しくて、そうですね、うん、いろんなセミナーとかね会合とか行って共通言語で喋れる仲間っていうのは増えてくるんですけども、なんか私なんか癖なんですけど何でもこうエンターテインメントにしたがるんですよ。自分は勉強が嫌いなんで学ぶことをエンターテインメントにするのはどうしたらいいのかとか、子ども食堂もやっぱり貧困から始まってそこに行きたくても自分が行くことで貧困家庭って見られるんじゃないかっていう方が一部いらっしゃって、そういうのを払拭するためにやっぱり子ども食堂っていうものもエンターテインメント化していかないと本当の意味でのこの地域のコミュニティとして働かないんじゃないかなっていうので今あれこれ考えてはいるんですけども、なんかそうですね、もう全部巻き込んでこう楽しいわちゃわちゃしたお祭りみたいな感じでできたらなっていうふうには思ってますので、ちょっとまた今後いろいろとお力添えいただければ本当に。すぐ来ます。あ、しげに帰っていただいて。すぐ来ます。じゃあ最後にせっかく来ていただいたんで一言、はい、これだけは伝えたいんだっていうメッセージありましたら、はい、ぜひとも一斉 YouTube チャンネル登録してね。バイバイ。ありがとうございます。よいしょ。はい、おはようございます。はい、おはようございます。じゃあ昨日いただいたみかんを家族で食べたいと思います。うまっ。房がでかい。よし、今日も頑張るか。